半負けの本家の半迷子先生です。今のね、日本の医療制度はもう世界、最高レベルですね。というのは、保険料は非常に高いですけれどね、それプラス民間のね、がん保険とか総合保険ですね、医療保険にですね、月、5000円ぐらい、贅沢しないでね、5000円のですね、ベッドでね、平均は2万円なんですけども、日本人の平均は2万円ね、入れてるんですけども、贅沢しないで、5000円のね、ベッドで、保険に入ったとして、してですね、月、5000円払うだけだ、5000円を払うわけですね。で、それと国民健康保険を入るわけですね。その2つ入っておきますと、世界の医療制度の、ただと、ね、その保険、税金、入ったらもう医療は病気収支でね、死ぬまで市場的に医療は全部賄えるというふうになってきたわけですね、なったということでね、そうしますと今国民関係の日本人のね医療制度の負担っていうのは非常に世界一いいんですよ。たった5000円プラスしとけばね、万が一の時の収支でね、入れてきますと、60歳まで入れない、までの金額ですけどね、医療保険料、どんな病気かかっても、贅沢でなければね、医療負担がゼロになるわけですね。で、非常に安いわけです。で、また医療制度は世界的にやっぱり優秀なんですね、日本のね。ただ、優秀なんで、そうですね、働かないで稼いだ人っていうのは結構多いんで、汚職も多いし、日本は全然取り締まりしませんから、殺人すらね、取り締まらないというひどさがあるんですけれどもね、そこら辺でね、力がちゃんとある人ですね、で通用する医療制度なんですね。ただ力ない人は病院に入ったって治療してくれないんで、っていうのは自分で指図しないとダメなんですよ、自分が医者としてね。だから働いてる人たちだけじゃ、医者とか看護婦だけじゃね、病気っていうのは治せないんですね。本人の痛いところとかね、悪いところ言ってくんないと分かんないわけです。で、装置もいろいろあってね、たくさんあるんで、いくつもやりますと体壊しますからね、検査もね、全部やると体負担になるんで、常時できないわけですね。今までやった検査から出していく必要があるんですね。あんまり検査すると病気になっちゃうんで、逆にまた病気になるんで、検査できないわけですね。で、それでね、自分でその何が悪いとかいうことを若いうちからよく知っといてね、医者にすぐ通達すると。で、そこの本当かどうかということをね、医者とか看護師が調べて、簡単に仕事を しなければ、医者
とか看護師の仕事が多くなりすぎてね、負担がかかるんで、今現状はそこら辺がね、ちゃんとできないと治療ができなくて死んじゃうなんていうことも結構多いわけです。ね、で、そういうことをちゃんと勉強しておいて、自分が悪いところ、ね、何が病気になりやすいとかいうことで、まず分かるわけですね。事故以外はね、病気っていうのは体の調子で、分かんない人っていうのは、知能の人っていうのは働いたことがない人なんですね。生まれたから。じゃあどっからお金取ったかって全部盗んだものなんですね。その程度、全部仕事っていうのは大変なんで、体のモーションにかかるわけですね。左のタービンが故障、右のタービンが故障してるから、じゃあ今日の仕事は、ね、右のタービンを優しくして左のタービンで頑張ろうというふうにして仕事やってるわけですね。で、仕事やってない人はそういう自分の体の内臓関係のことを分かってないから、タービンがどう、まあ、例えばタービン、胃とかね、肺とかね、ね、いろいろあるわけですね。肝臓とかね、心臓とかね、仕事やってない人はそういう自分の体の機構を知らないわけです、ね、この機構は体が持たないから、右のね、能力で頑張ろうと、今日仕事しようと。そういう仕事するにはそれが必要でね。で、いざ病気になって入院ということでね、事故ないとか、大きく倒れててね、起きられないとかいう場合は別だけどね、検査するしかないわけですけどね、倒れちゃってるから分かんないわけだからね。